おって買ってすごい。あ、いった。これ、いや、これ、やろうか。最後、プッシュあるから、割れ。あ、そう、どっつきやすい。あ、ここな。これでこういく。いった。よかったらこれ座りながらやり。はい。椅子。うん。それでもいいかも。赤ちゃんのことひっくり返す。なんか割れたあれ飛んでくるから気づく。タコちゃんだからタコちゃんって開いてるはずや。まあいっか。手痛かった。いった。やるね。いった。しゃあ。